やって日曜の9時半からのやつ見てる人いるかな。めっちゃ面白くないですか。私見たくて見そびれちゃって、そう見たくて見そびれちゃって、で今日1話から8話までのダイジェストがあって、なんそれと思って見てみたら結構ほんと面白くって、でそのまま続けて今日はもう1時間見てしまったんですけど、見てたよだって。そうだから本当に気づいたらさ、だから7時くらいからもう今までずっとテレビに釘付けでしたあっという間にこんな時間になっちゃった。でも私やっぱ1話から8話まですっ飛ばしてるから内容がよくちょっと分からないことが多くてそう分かんないことが多くてね、今日はブラシを掃除しました。登場人物がめちゃくちゃ多くないですか。私久々にこんなに登場人物が多いドラマ見たかもと思ったけど、私こう推理系の考察が盛り上がる系のドラマ結構好きで、そうそう好きだから見入っちゃったんだけど、最終が最終回なんだって。早すぎる。そうなのですよ。ゆうちゃんこんばんは。だってこんばんは。そう別班とかの話でしたね。スポンジの先生何使えばいいか分かりません。だって100均ダイソーのやつでいいと思います。ダイソーのやつが本当に優秀で、そうだからダイソーのやつを使ってほしいなと思うよ。私はダイソーのやつでお掃除してます。こんばんは。だってみんなは何をしてたんですか今日は。私はねずっとテレビ見てたかも。最近はよくテレビを見てますね私。なんかコロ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 ブームが変わるんですけど、テレビを見てることが多いかもです。ダイソン今日お誕生日迎えたのって。せーの、ハッピーバースデートゥーユー。宮萌ちゃんお誕生日おめでとう。ずっとリノ推しでいてくれたありがとうございます。大好き。お誕生日おめでとう。ずっと私推しでいてくれるんですよ。そうおめでとう。結構私のファンの方はそうずっとなんか一回好きになったら飽きずに長く好きでいてくださる方結構多くて、まあ、もちろん全員が全員そうじゃないんですけどね、もちろんねいろんな方はいるんですけど、でも結構一回好きになったら長く応援してくださることがそう多いので、多分ねみんな出会ったタイミングはいろいろあると思うんですけど、そうなんですけどその中でもみんなは結構ねずっと好きでいてくれるから、私が他の子見ないでとか言っちゃうから他の子何で好きになったのとか言って
言っちゃうからかもしれないんですけど、そのずっと好きで言ってくれるから嬉しいんです。いつもありがとう。君と待っていたい、待っていたいだけです。地元でご当地キャラ祭りを開催してたのに行ってきましたって。へえ、楽しそう。ならば踊らなそん、踊らなそんです。ずっと好きでいさせてたって何曲だっけそれ。ずっと言われるのも嬉しいと思いますって。本当にでもさ、やっぱさ、それがさ、こう重く重く捉えすぎちゃう方もいるんですよ。結構私にこういう風に言われた、ズーンみたいな感じの方もいるからあれなんですけど、まあそんな重たくは捉えても、私はそれくらいね、みんなが好きですよっていうお話です。そう、お話なのです。みんなが好きだよっていうお話なんだ。星にフラフラするなって言われるけど、一途です。だって地図、地図ですか。B1 ずっと見てるけどよくわかりません。だって登場人物が多いよね。私もびっくりした今日。見送りで久々って言われた時ちょっと考えました。考えちゃった考えちゃった。リスだー。私は明日お仕事があるかないかわからないっていうギリギリなここら辺だから、今日は早く寝ようかな。まだお風呂に入らないといけなくて、私は明日お仕事があるのでしょうか。怖いので、11時には起きましょう。アラームをセットです。でも2日間結構私本当にしっかり休んだの。なんか本当に本当に休んだの。めちゃくちゃ休んだので、もうお仕事したいかなって感じ。そう、お仕事したいなーって、えらい。お仕事したいなって感じ。でもなんか好きなこともなんかやりたいこと、家でとりあえずのんびりしたから、なんかもうお仕事したいって感じ。えらいとか言って楽しいんですよね。リハが苦手で、リハがとりあえずね苦手なんです。明日休みだったら何がしたいですか。だって私が明日お休みだったらお洋服を買いに行きたいかなって思います。なんか本当に秋服が欲しくて、なんかトレンチコートが欲しくて、なんかすごく自分、なんか自分にトレンチコートを着させてあげたくて。そうで、トレンチコートが欲しいなって思ってるところ、それを買うか買わないか。
俺なんかなんて書いてんだ、昨日北海道に行って今日帰ってきました。絶対楽しいやん。でもさ、なんか一泊二日ってことでしょ。一泊二日私多分帰りたくなくなっちゃうと思うあ、もう一生北海道にいようって思っちゃうと思う。いいね北海道。めちゃくちゃいいですね。私そういう旅行ももうここ数年行ってないから行きたいなと思うんですけど。トレンチコートなんかかっこいい、だってそう私もトレンチコートなんかかっこいいなと思って、多分やっと年齢的にも似合うような感じの年齢になってきたんじゃないかなと思ったから、こそめちゃくちゃ今年欲しくて、どうしようね買おうかね。私がインスタ載せたりとかメールで喜んでて、祈り祈りで喜んでたら買ったんだなと思っておいてください。喜んでたらね、すぐ祈り祈りで報告しちゃうから。天神の洋服見に行きました。だって私もうね欲しいお洋服今大量発生中。リボン結んだ。だから今日は20分までね。てっちゃんかわいい、ありがとう。今日はかわいいの日なのね、ありがとう。アイディパパもハート、ありがとう。のぶりんもありがとう。ボーダーチェンニャオンニコラスかわいい、ありがとう。コーシーもありがとう。タカさんも毒キノコありがとう。てっちゃん好きと解決に、ともきくんかわいい、ありがとう。吉田さんもコムさんもありがとう。りのちゃん握力はどのくらいありますか。私めっちゃ低いと思う。恥ずかしいくらいだから言いませんめっちゃ低いと思います。君バーガーとホワイトチョコストロベリーフラッペを飲みました。私と一致かつじゃないですか。実は私も今日やっとあの月見バーガーデビューをしまして、月見バーガーデビューをしまして、
私はチーズ月見をいただきました。そう、1219ありがとう。月見バーガーデビューしちゃった、美味しかった、めちゃくちゃ美味しかった。おめでとうだって、おめえだっておめえこれでさ、ちょっと秋を感じましたね。あ、今年も秋が来ましたって思った。そうで、あのストロベリーフラッペは発売日飲んだから、もうのせり頼んでないんですけど、あれもすごく美味しいです。うん、私は月見チーズ月見のセットにしてアイスティーにしました。ポテトは M です。でクーポンを使いました。1月の方はぜひ。でストレートティーにしたんですね。そう、ミルクとかレモンはなしです。やっぱさ、みんな1月したいでしょ。明日食べようだった、明日食べよう、美味しかった。牛すき食べましただって。あれさ、なんかよく詳しく見たらさ、牛すき辛味、からしだっけ、七味か、辛くなかった。七味って書いてても、私はね基本の木から始めたいタイプなので、そうだからチーズ月見からいただいたんですけど、ピノの芋はどこ、あ、お昼はどこも売り切れていましたって。かわいそう、絶対ゲットしな。ありがとう。あの芋の分もピノはマジで美味しい。ストレートティー似合いますだって。私ストレートティーか双剣美茶ですね、大体いつも。たまーに、たまーにコーラゼロ。私コカ・コーラは赤よりも黒派なんですよ。そう、私赤はなんか黒を飲んでしまってから赤は飲めなくなっちゃって、そうだから黒じゃなくて赤、間違えた、赤じゃなくて黒なんです。うん、全然辛さはありませんでした、そんなに辛くなかったよって。朝マックの月見が食べたいな次は。フラン、かわいい、ありがとう、嬉しい。ハリーさん、ありがとう。ハヤタくん、久しぶり、ありがとう。ニコラスもお手紙ありがとう。インク失敗。チェン、ありがとう。ハート。吉田さんもありがとう。BB もありがとうございます。コムさんもありがとう。コージーもありがとう。キュン。安納芋のパテゴがめちゃくちゃ美味しかったから食べてほしいよって。了解です、食べます。ポテコ、私ポテコそうそう食べてないかもしれない。え、ポテコってなんだっけ、私ポテリングとごっちゃになってると。ポテコ、あ、投げよう、あ、指にはめるやつよね。へー、私これちっちゃい時大好きだった、全部指にはめてた。お札ポテコってやつ、安納芋パウダーを使用したお札ポテコの登場です、だって。
昨日の朝は朝マック食べたんだって。でも香港は月見バーガーないよだって。香港は月見バーガーないの？あれは日本限定なのかな。じゃあ作っちゃえって言おうと思ったけどめんどくさいねパンを買ってハンバーグの薄っぺらいやつを作って、月見なんかちょっと分厚めの目玉焼きなんか作ってチーズのっけたらきっと作れる。食べさせてあげたい。海外にはないんだ月見バーガー。月見ツイスター美味しそう。月台湾、台湾も月見バーガーないよだって。食べたいなだって。私が今すぐお家に届けてあげたい。台湾だったらタピオカが美味しいっていうので、私タピオカ大好きだからタピオカと交換にしよう。月見バーガーを、私は月マックの月見バーガーのセットを持っていくので、食べさせてあげたい。食べたいなだって。あーかわいい。食べさせてあげたい。美味しいんだよめっちゃ。しかも毎年この9月のこの時期くらいにしか来ないんですよ。ないの。来てね台湾だって。そうだよね、王業も台湾の方だもんね。本当にショールームは海外の方もいっぱい見てくれてるからみんなにあげたいです。香港には期間限定のメニューがほとんどありませんだって。残念。じゃあ母にも私に、私は香港と台湾に行かないとその時にはどっちかのマックが腐ってそう腐っちゃってそう腐ってるよきっと。ちょっと時間かかっちゃうからさ。でもそのくらい食べてほしいです。めちゃくちゃ美味しい。私ははぁってなる。美味しいってなった今日。そう、なんかソースがね美味しくないって書いてるんですけど、ソースが美味しいんですよ。ソースがなんか今までないソースなの。香港で食べてみたいのは、あの前に言ってたエッグタルトが美味しいって言ってたじゃん、ニコ生の時お話した時に。そうだからエッグタルトを食べてみたいです。なんて言うんだっけ香港の言葉で、忘れちゃったけど、エッグタルトが美味しいって言ってたよね。食べてみたい。それとブツブツ交換です。ウーバーイーツのなるのディノイーツちょっと無理やりだけど、でもそのくらい食べてほしいなと思う今の時期限定のものです。そうそう、この時期しかないから食べないとってなっちゃうんですよ。ジャンさん、かわいい、ありがとう、久しぶり。もう22分だ。じゃあ23分になったら2323だから終わりにしよう。途中で食べちゃいそうだって。食べませんポテトは食べるかもしれないけどハンバーガーは食べません。我慢するよ。
ょっと減ってるかもしれないね。 M サイズが S サイズくらいなってるかもしれない。結構食べちゃうかも。秋はずるいですね、美味しいものがいっぱいで。え、食べっ子動物の安納芋が出たらしいです。だってえ本当に、いつも食べっ子動物詳しいよね。食べてみたい。コンビニかな。もう23分になったので終わりにしたいと思います。白身フライありがとう、キュン。はい、終わりにします。13位がエウリカ、12位が母、11位がハヤタくん、10位がボーダー、9位がアイリオパパ、8位がハリーさん、7位がアジョトリの足だって、7位がコムさん、6位がチェン、5位がノブリン、4位がニコラス、3位がニャオン、2位がハセボのてっちゃん、1位がいっぱいリスをくれたコージーでした。ぴょんぴょん、ありがとうございました。コージーありがとう。イエーイ、チキンバーガー食べた。明日は夜配信にしようかなと思います。食べたよ、だって。最高です。じゃあ明日は夜配信にしようかなって思ってます。では皆さん、日曜日なので今週もお疲れ様でした。来週もよろしくお願いします。バイ、おやすみ。遅い時間にありがとうございました。いっぱい寝てね。バイバーイ。